でたく狂わし子の大切そらしめたまえと外人をとあとは言わず食いしばそしてトトコさんやタカさんと一緒に巡礼サンスの場へいいと少し目せと足込みもも申す屋台がありますね。屋台の2階の部分
で今人形乗ってますけど、昔はあそこで子供歌舞伎をやってはったんです。その、地域の皆さんがいろいろな形で参加をすると、またこう接触する、うん、いろいろな、まあ、コミュニケーションというかね、うん、そうまあ、いろんな、ね、幅幅その人で話せるようになるのは、うんうん、この祭りがあるからできることだと思いますね、うんうん。見どころがたくさんな祭りではあるんですけど、神社側が一級神社という神社がやっているのは、御神木の神事、散歩みたいなもんですね。神さんが、ね、その街中をくまなく回って行ってもらえる、道を全部くまなく歩くという。よいしょ、よいしょ。神さんの気持ちっすわ。神さんがまあ行きたいとこ行くんで、あれは基本日程は決まっとるんですけど、もう、もう持っとる人間の意思ですね。特に下出しなんかね、うん、作るのは、うん、森のものを取ってきて、山のもので作っていくわけやから、うん、今年なんかやったら柿なんかなかなかなかったね。柿なかったね。ね、目線が一年中祭りになりますよね。うん、そういうここにあの野菜がある、ここにある、ここにあるとか。